じや。うん、はい、りょうちゃん、はい、つけて。危ないぞ、危ないぞ、気をつけてよ。ね、ケイタの携帯、ああいうの持ったままやし。あれの携帯でこれ。あれなのか。倒れちゃった。倒れちゃった。何、ろうそく倒れた。りょうちゃん、上向いたらダメ、向けたらダメ、火ついたらいけんで。ろうそく倒れた。なんか早いな。あれだ、もう終わり。りょうちゃん、終わってない。まだ終わってないよ、まだ。新しいの火ついとらんの燃やした。何をしてんのよ、おめえはよ。燃やしたやないわ、水つけてしもたやん。だってできてない。できてないで、火がついてなかったやん。もう、何やってんだよ。あかんない、風吹いとるね。もう、いかだの払いも終わったから、どんどん言わんなったね。言わんなって。でもまだ9時になっとらんの。もう49分ででも。もうそろそろ。あっちいな、あっちいな、あっちいな、これ。火危ないと思う。あっちいな。はい、りょうが、これやばいのにする。あ、線香花火どっちか分かるつけるの。こっち。